しゃあ。これいきなりまずここはない。コミトナ。え、でも白角タクスクってないんやんな。市川屋さんと行くか。信じてみるか。何これ？に？違う、何これ？ゼロ？え、わからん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 。やべやべやべ、一人。やべ、これ疑われそう。どこしたらいいの。どれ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 、わからんわからんわからん。はいはいはい、スクッターの人狼二人。え、ちなみにあれ、ゾウシタ一緒にいたんだけどな今。え、どこで。ちょっと待って、ゾウシタ今一緒にいたんだけどな。あれ、手のとこで死体転がってましたよ、手の前で。ってことは、ああ、じゃあ今やってる最中にっていう感じだったのか。うん。右側におった人ってことか。俺誰とったやろ。俺左側の手やった。チャーさん多分白いと思ったね。でも私手やってました今。俺もやってた。俺もやってました。え、わかんねえ。俺でも千葉さんとおったよ。うん。うちだ。でも違う違う。俺マジでわからんくて、あのタスクのカードのやつが全然わからんくて。え、何今噛んだ。じゃあカードのやつが全然わからんくて、あ、どうしようどうしようって一人になって、一回下行って、で、チガさんおったから普通についてった。二人。ちなみに、チガの手形いったん僕と、チャーさんと、これもいた。ちょうど終わった時にギコちゃんが終わり、ギコちゃんちょうど終わった時に今呼ばれましたね。わしとチャーさんとボルガさんが左手のところおったんですか、左の。俺右。あ、俺右だ。ん？ギコちゃん、ギコちゃん右です。え、じゃあギコちゃんとポルさん？うん。で、カイトくんとコウダさん。左、僕とチャーさんが。あ、チャーさん。コーダさんは。僕の死体が一個転がってたのは、チャーさん。コードです。え、スッチは？え、俺は千原さん。千原さんいますよね、ずっと一緒に。今さ、あの今のキルにスッチさんは絶対絡んでないです。うん、さんは。え、コーダさんは？僕単独コードです。全くそこにも加わってないです。本当ですか？本当ですよ。え、これチャーさん怪しいなって僕思うんですけど。え、一緒におったって言わんだ、うん、今。カイト君、じゃあ一緒におって、うん、僕のところに死体が、え、はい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 、転がってじゃないですか。こっちにあったんですか。左手、普通にタスク終わんねえなーと思ってずーっと手を押してて、うん、え、じゃあカイト君ですよ、もうチャーさん、うん、あれ、え、どうしよう、どういうこと、やんない。チャーさんだなこれ。いや、とりあえず俺スキップしてる、わかんないか。あ、じゃあ俺もじゃ、わかんない、ね。いやでもスキップ、いやスキップっすね。おぉ、スキップか。でも、なんか。ギコちゃんさん、ツッツさん入れてんの。え、なんて俺ミュートしまーす。はーい。俺目線、千葉さん、シロで、コーダさんと、チャーさんが怪しいなーって思う。ただ、タスク全然終わってないから。俺はもう、千葉さん。はい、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 さ、あの、この局面だと絶対一人は釣りたいんで、なんとかもっと情報欲しいです。ああ、なるほど、なるほど。でも、はい、今ここのメンバーで誰かが誰かを怪しいと思ったのは、カイト君がチャーさんを怪しいっていう、はい、とこやね。うん、はい、それもう俺見えてなかったですよ、普通に。え、あの、普通にタスクやってて。ああ、なるほど、なるほど。で、俺の方に死体が一つ転がってたっていうことは、うん、お、ちょっと待ってください。そういうことですよね。あの、キルボタン押したっていうことですよね。違う。うん、今、あそこの場にいなかったのは誰なんですか？誰、うん。コーダさん。こっちさん。あとはコーダさんですね。コーダさんです。うん、で、僕、はい、一個思うとかあって、千葉さん、この、はいはい、この局面では誰か釣った方がいいんですよね。はい、やばいです。ですよね。じゃあなんでコーダさん、ここはスキップでって言ったんですか？ああ、確かに。ここはもうスキップにしときましょうって。
高田さん。いや、わかる、と、もうわかんないから、とりあえず行くっていうやつ。え？え？何？とりあえずわかんないからスキップっていうやつ。なるほどね。あ、わかりました。他の人に委ねます。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。高田さん、はい、わかりました。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。え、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 僕コーダさん入れましたね。いや、絶対ダメ、絶対ダメ。なんでこれ？サンスキップでもダメだよね。コーダさん行っちゃうよねこれ。行っちゃう、行っちゃう。あ、熱いぞ。これ負けるよ。うん。どうす？え、マジ？チャーさん。だって俺だったらもう俺。だって俺のところに人、最初俺一番最初に左にいたんですよ。で、左もう右側に誰か。ちょっとどうすんのこれ。カイトさんに入れます。カイトさん。オッケーオッケーオッケー。え、どうしよう、俺どうしよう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 。じゃあ、あの、一回だったらいいから、カイトさんに。あ、オッケーオッケーオッケー。そうしたいんやな。あ、え、なんか入ったんやけど、そっちに。お前怪しいな。怖いな。いやー、やばいな。見とあります。ちょっと待って、チャーさんと、俺、ギコポルモ、どうなんやろ。ちょっと待って、俺絶対違いさんと思うのか。絶対これどっち？こっちか。ん？え、これやばくね？うぜえな。上なんだよな。なにこれ。ちょ、わからんわからん。え、どうしたらいいの。んん、え、ガチでわからん、ガチでわからん、ガチでわからん。え、ちょっと待って、マジでわからんけど、このクリスタル。え、なにこれ。え、ちょっと待って、わからん。ギコトナ、あ、違う、トナチちは、これどうした、え、ちょっと待って、行かないで行かない、え、マジでわからん、こんなんやばいやん、あ、ん、どういうこと、ん、やばい、マジでわからん。はい、うわはいはいはい、僕わかりました。お、はい、2人、多分チャーさんかポルさん、2人とも多分人狼だと思うんですよね。お、俺ね、あの、俺ポルさんと一緒にいましたけど殺されませんでした、2人で。うん、うん、俺普通に右下のミッション行ってみたいな。やばいや、これチャーさんやらない、やばい、チャーさんも多分確定だと思うんですよ。チャーさん確定。僕千葉さんにずっと、ツッチーさんどこで死んでたんすか。あ、え、ツッチー死んでた、知らなかった。あれ、ツッチー、あ、誰でした、誰死んでんの今。高田さんは死んでますね。うん、トシさんと、あ、そうです、今、ツッチ、今この部屋におったのが僕と千早さんとポルさん、チャーさん4人おって、はい、で、ツッチさんがやられたんですよ。そこにツッチさんもいました。ここにいますか。はい、うんうん、はい。で、僕、重なったらやばいなと思って、部屋の外出た瞬間にツッチさんがやられてるのを見てて、ああ、はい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 。僕の距離やったら多分僕は殺せないですよね。カイト君さん、いいと思う。はい。自分もその距離で離れてたんで。ですよね。はい。チャーさんはもう確実に白いと思うんですよ。はい。で、だからチャーさん、ポルンガさん、どっちかなんですけど、さっきも僕疑ったんですけど、チャーさん、これ僕確実に。怪しい。怪しいっす。僕行きます。チャーさんに行きます。いやいや、ポルンガさんじゃないですかね。
え、なんで？もっと言い方ないですか、ちょっと。お父さんじゃないですか、これ、これ。お父さん、母さんいいでしょ。うん。この二人っす。間違いない。この二人めっちゃ二人で。ここ違いますよ。ダブルキル狙われるなと思って、僕すぐ距離置いた瞬間にやった、はいはい。俺だって別の場所いたよ、そもそも。で、今来たら押されたみたいな感じだから。チャーさん誰おったかな、ほんなら。ポルンガさんじゃなかった？一緒に乗ったの、チャーさんと。いないよ俺。チャーさんとポルさんでした。あの、今キル取ったのはチャーさんとポルさんでした。ですよね。いないよって言った時点で怪しい。違う違う違う。違うじゃん。え、ギコちゃんと、あの、僕らすれ違って、それで戻ってきたタイミングがたまたま。はい、僕チャーさん行きます。チャーさんやな。いいやし、とりあえず。もうチャーさん。チャーさんの後、ポルンガさんすぐ行きましょう。はい、これ終わんなかったらすぐエマージェンシー押してください、誰か。自分押せないですもん。オッケーです、オッケーです。じゃあ押します。押します。はい、はい、了解です。話は終わりです。重ねです。はい、お願いします。あれ、押せやんのか。いや、押そうとしたのか。いや、でもそれ待ってたらまずくない？確か2人いるよね。やばい！急いでいや、これ終わってくさいな。お頑張って、ナイス。てか両方違いさんがあったやろ今。いや、サイズ危ないっすよ。やめなさいよ、さ、頼みますよ。残り4秒だったんですよ。危ねえ。じゃあ、ポルさんで。はい。え、だってもうキル入ってるし、いつの間にか。あ、もう、いやいやいや。カイトさんやったんじゃない？じゃあ。いや、すれ違いざまに。お疲れ様です。お疲れ様です。これは、確です。危なかった。それは、それだわ。危ねえ、ギリギリだ。危なな、ちょっと危なかった、マジで。最後GG、危なかったのに、こさたかった、普通に。危なかった。いや、俺じゃないですって。